慢性的な肩こりをたった1分で根本原因から解消するストレッチをお伝えします。はい、整体院カズ院長のカズです。動画をご覧いただきありがとうございます。はい、本日もですね、痛みでお悩みのあなたに痛みの改善のためのヒントだったりアイデアをお伝えできればと思います。はい、本日はですね、簡単1分慢性的な肩こりを根本から解消するストレッチをお伝えさせていただければと思います。はい、長年の慢性肩こりでお悩みのあなたですね、常に肩に手がいってしまって毎週のマッサージが欠かせないあなたですね、それっていうのはその場しのぎの問題解決でしかないんですね。そもそも肩こりというのは痛くなっている、凝ってしまっている肩に原因があるわけではありません。その原因というのは別にあるんですね。なので今回はですね、その根本原因に対して行うストレッチの方法をお伝えさせていただければと思います。はい、ではですね、肩こりの根本原因というのは何かというとですね、この肩甲骨の位置が悪くなってしまっていることなんですね。肩甲骨が外に流れてしまっていることが原因で肩こりが起こってしまっています。肩甲骨が外に流れることによって、この首から肩甲骨についている筋肉が引っ張られてしまうことによって筋肉が緊張してしまって、それに対して負けないようにですね、筋肉が緊張してしまうことによって肩が凝ってしまっているんですね。なのでそこに対してマッサージを行うことによって一時的に筋肉の緊張が落ちてですね、楽になる形はあるんですけども、ただ肩甲骨の位置が悪い状態は変わりないので、また緊張してしまう。そこに対してまたマッサージをしていく。そうするとですね、やはりその場しのぎにしかならない。そしてひどくなってしまうとですね、ここに対してあまり強く刺激を入れすぎてしまうと筋肉が引っ張られてしまっている状態ですから、さらに押すことによって引っ張られてしまいますよね。それによって筋肉を傷つけてしまうことになります。そうすることによっていわゆるですね、揉み返しという状態になってしまって、状態が悪化してしまうっていう恐れもありますので、この肩に対してマッサージではなく、肩甲骨の位置が悪くなってしまっている原因に対してのストレッチを行うことが必要になってくるんですね。ではこの肩甲骨の位置が外に流れてしまっている、悪くなってしまっている原因というのは、この肩甲骨の外にある筋肉が緊張してしまっている、短くなってしまっている、プラスですね、この肩甲骨の前にある筋肉、いわゆる胸の筋肉ですね、胸の筋肉が緊張してしまって短くなってしまうことによって肩甲骨の位置が外に流れてしまって、結果的に肩こりになってしまってるんですね。なので今回お伝えするストレッチというのはですね、この肩甲骨を外に引っ張っている肩甲骨の外にある筋肉と胸の筋肉のですね、ストレッチ、この短くなっている状態を本来の長さに戻して肩甲骨の位置を元に戻して肩こりの根本原因から解消するストレッチになります。ではですね、肩こりの根本原因を解消するストレッチの方法についてご説明させていただければと思います。はい、ではですね、肩こりを根本原因から解消するストレッチのやり方についてご説明させていただければと思います。はい、まずですね、1分間のストレッチになりますので、30秒のストレッチを2種類行うことになります。1つ目は肩甲骨の外側にある筋肉、そして2つ目は肩甲骨の前にある筋肉、胸の筋肉を伸ばすストレッチになります。まず1つ目のストレッチからご説明させていただきます。まず壁にですね、壁とある程度の距離を置いていただいて、小指側ですね、小指側を壁につけます。で、肘をですね、まっすぐ伸ばしきらずに軽く曲げます。で、軽く曲げていただいて、頭を下げないで頭を上げながら体をぐーっとですね、下に下げていきます。そうすることによってこの肩甲骨の外側にある筋肉がですね、ぐーっと伸びていくんですね。で、このままですね、30秒キープしていきます。はい。で、ストレッチをしている最中は深呼吸ですね、呼吸を止めないようにお願いします。ここをぐーっと伸ばしていきます。はい。で、この30秒ストレッチが終わりましたら、次はですね、胸の筋肉のストレッチです。胸の筋肉のストレッチはやはり小指側を壁につけていくんですけども、小指側をですね、手のひらを上に向けた状態で小指側を壁につけます。で、高さはですね、自分の耳の高さくらいですね、耳の高さくらいつけていただいて、肘は伸ばします。肘は伸ばした状態で体をですね、壁に向かってぐーっと押し付けます。ぐっと押し付けていただいて、押し付けながら体を反対側にひねっていきます。
そうすることによってこの胸の筋肉から腕の筋肉が伸びていくようになります。はい、このまま30秒ですねキープしていきます。はい、そうすることによってこの肩甲骨の外側にある筋肉と肩甲骨の前にある筋肉、胸の筋肉が緩まることによって肩甲骨を外に引っ張っている原因が取れることによって肩こりのですね根本原因を解消するストレッチになるんですね。反対側のですねストレッチもお見せしながらですね説明していきたいと思います。小指側を壁につけていただいて、肘は軽く曲げていただいて、頭を上げながらぐーっと下げていきます。そうすることによってこの肩甲骨の外側の筋肉が伸びていきます。で30秒ストレッチしました。その後ですね小指側をまた壁につけていただいて、肘は伸ばします。肘は伸ばした状態で耳の高さですね壁にぐっと押し付けた状態で体をぐーっとひねることによって胸の筋肉が伸びる。はい、そうすることによって肩甲骨の位置がぐっと正されてですね姿勢が良くなりますよね。そうすることによって肩こりのですね根本原因から解消するストレッチになります。はい、いかがだったでしょうか。本日は肩こりを根本原因から解消するストレッチのやり方についてお伝えさせていただきました。1分間で終わるストレッチになりますので、ぜひですね習慣にしていただいて肩こりのない生活をですね実現していただければと思います。はい、もしですねご質問等あれば下にコメント欄に残していただくか、またはですね私のホームページのリンクを下に貼っておきますので、お問い合わせ欄からですねご質問いただければと思います。また今後もですね痛みの改善のためのヒントだったりアイデアをお伝えできればと思いますので、ぜひ YouTube チャンネル登録していただいてお見逃しないようにしていただければと思います。はい、本日はですねこれで以上になります。動画をご覧いただきありがとうございました。